おはようございます、やんちゃです。2024年8月29日木曜日の朝です。はい、タイマー15分。15分のカウントダウンを開始します。はい、お願いします。と、運動よし、やりますか。よいしょ。タイマー5分。5分のカウントダウンを開始します。はい、お願いします。今日の天気、今日の天気は35分後に雨が降り始めます。マジでやばいじゃん。なんか喋ってる最中に雨降ってきそう。今日はちなみに雷の注意報も出てるっぽい。やば、はあ、マジか。夕方ですね、4時ぐらいに雷の予報が出てます。で、明日からどうなってる。最高気温32度、最低26度。はい、そんな感じですか。で、明日から31、34、32、まあ30度台前半が続いて、来月からだんだん20度台になってくるという感じですかね。はい、ヨガス。じゃあ今日の朝刊、制作株売却最高の 3.6 兆円ほう、前期トヨタや日立多く上場企業の政策保有株かっこ持ち合い株の売却額が過去最高。東証によると資本効率の改善要請を背景に、2024年3月期は 3.6 兆と前期9割増し。そうなんだ。安定株主の岩盤が剥がれ崩れか、日本企業をめぐる M&A を促す契機にもなると。なるほどね、持ち合いをしてると買収しづらくなるという感じなんですかね。とはいえトヨタとか日立を買おうっていう人はなかなかいないでしょうけど。台風10号、最強に近い。やば、気象庁、鹿児島で線状降水帯発生。なんか結構水没してるとこもあるみたいですね。現地にお住まいの方などお気をつけください。ダイソー、インドに200店舗、ほう、生産拠点もインドから分散、インドじゃない、中国から分散。ダイソーがインドの店舗を6倍の50店舗に広げ、将来的には200店舗にするって。そうなんだ。まあインド人口もどんどん増えてますもんね。いいですよね。はい、次、敦賀2号機初の不合格。原子力規制委員会が28日の定例会合で、日本原子力発電の敦賀原発2号機の再稼働を不合格にしました。何がダメだったんだ、何がダメだったんだマジで。科学的技術的観点からしっかりとした判断をしました。何がダメなんだ。活断層の有無が焦点となっていましたが、新規制基準で原子炉の真下に活断層があると再稼働できない。これもう今後どうしようもなくないですか。回避できないじゃんね。はあ、大変そうすぎる。あと何かな。米欧軍需設備投資最高ほう。なるほど、大手8社今年は 1.5 兆円見通し。ひえ、大変そう。ESG と両立、 ESG ってなんだっけ、忘れちゃった。中央銀行かなユーロの。あと何かな。政府年金運用力強化へ指針
国家公務員共済未公開株に投資。へえ、そんなんやるんだ。年金基金などのアセットオーナーの運用力強化に向けた指針。今までは硬かったけど、硬くない高配当のものにも投資していくということになるんですかね。やべえ、細かい字が読めねえ。アインはセブンと組む。あ、ドラッグストアの大再編の話ですか。やっぱコンビニと組むことにはなるんですね。くおー、厳しい。あと1秒ぐっ、ししかない。シュワシュ、はい。そしてけん玉とやりますか。ブロケンのけん玉検定3級2級の練習、これね、よいしょ。しばらくやってるけど、これ各技5回に1回成功しなきゃいけないですよね。5回に1回成功するのを一連の5種目連続で成功させなきゃいけないと。よいしょ。あ、ダメだもう4回失敗して次でアウトです。はい、これが実際の試験ならよ。あ、ダメだったはい、終わり。はい、みたいな感じだから、こんだけ10ヶ月ぐらい多分練習してんすけど。よいしょ。よし、 OK。 調子いい時はいいですけど、ダメな時は全然ダメですからね。は、 OK。 よいしょ。世界一周、今のがダメなのはちょっと遺憾ですね。よし、 OK。 で救い券、ちょっと風があるな。ほ、あ、ダメです。よいしょ。は、う、ダメだったよっと、はい、 OK。 最初のもしかめ剣以外は調子いいですね。よっと、惜しい。よいしょ。は、よっ、いいんだけどな、角度は全然いいんだけど。は、よし、 OK。 はい、次2球よっと。はい、よし、 OK。 地球回し、あ、ヨーロッパ一周。ヨーロッパ一周最近全然5回どころか10回20回やってますね。よっと、は、よし、 OK。 落ち着いてやればこんなもんよじゃあいつも落ち着いてやれと。よっ、はい、ダウンスパイク。で、ウグイス、ウグイス剣。よし、 OK。 で、羽剣、飛行機からの羽剣。惜しい。よいしょ。は、よっと、惜しいですね。はい、よっと。は、うん、軸合わせ、惜しい。軸は合ってた、前後の位置が良くなかった。はい、軸合わせ、悪くないんだが、なんだろう、軸は合ってる。軸が合ってるとすると、縦の軸は合ってる、少なくとも。その時に、なんだろう、回転力、はい、よっ、前後の位置が合ってませんね。実はね、目で捉えられてないんですよね、羽剣やるとき。よっ、なんかふわっと軸が合ってるかどうかだけは分かるんだけど、もう剣先がどこにあるのかリアルタイムで分かってないっていうか、感覚なんですよね。よし、終わり。はい、
ありがとうございます。だいぶ慣れてきた。何日間ぐらいやってます、運動けん玉。4日5日、日曜日の朝30時ぐらい。今週4日間ぐらいやってますよね、朝運動けん玉ね。だいぶ軌道に乗ってきた、改めて。いやーよかったな。このまま習慣が途切れちゃったらどうしようってちょっと思ってましたけど、やっぱりなんか戻ってくるもんですね、習慣はね。はあ、習慣もなんかその一回間が空いても戻ってこられるっていう自信があると、よりなんか続ける気が起きるっていうか、1日2日できなかったとしても、まあ戻ってくるしって思えるっていうのはいいですよね。うん、なのでこういう時に戻ってくるのは結構大事なんですよね、習慣を維持する上で。はい、まあ当たり前ですけどね、なんか離れた時に戻ってくるからこそ習慣が続くわけですもんね。それ以外のことってないですもんね。続けるか続けるかしかないっていう話ですもんね。うん、やめたら習慣がなくなっちゃう、当たり前。それ何も言ってないに等しかったね今ね。はあ、さてと何から話そうかな。 MacBook Pro が帰ってきたっていう話を昨日したと思うんですよ。帰ってきましたとか言って、でバックアップから書き戻してたんですけど、わしが手元に持ってたバックアップってもう7月末ぐらいのタイムマシンのバックアップだったんで、あの結構1ヶ月ぐらい巻き戻ってるんですけど、まあそれでもないよりマシですよね。で SSD から書き戻したの2回目ですけど、やっぱり爆速ですね。SSD からタイムマシンバックアップ書き戻すの1時間もかかんなかったんじゃないかな。めちゃくちゃ早くて、やっぱり頻繁に書き戻すなら SSD いいなって思ったけど、頻繁に書き戻すタイミングが来てたまるかとも思うんで、それは今回たまたま短い期間の間に2回バックアップを書き戻す機会に恵まれてないんだけど、この不運なことを恵まれたというのもなんか皮肉っぽくて、なんかそういうなんていうんですか、逆のことを言うことで強調する表現ばっかり使ってる人がいると、どこに本音があるのかいまいち分かんなくなってしまって、なんか付き合いづらいなんか人になっちゃうっていうイメージがあるので、なるべく逆の意味を強調の意味で使うっていうのをやめようと思ってるんですけど。だからわしの言ってることはほぼかなり多くがそのまま表で取ってもらって構わない表現にしてるはず。はい、裏を読む必要がないようにしたいっていうか。どっちとも取れるみたいな表現を多用してると、この人は何も言ってないみたいになっちゃうと思うんですよね。うん、はい、まあそういうこともあるので、あれわしなんで今この話したんだっけ、やべえ、分かんなくなっちゃった、なんだっけ。恵まれた、そうだからバックアップを短期間の間に2回も書き戻さなきゃいけないという不幸に恵まれた、不幸に恵まれるっていう不幸に見舞われたかな、どっちかっていうと不幸に見舞われたが、そうそうあってたまるかという話があって、ないと仮定して組む方がいいよねっていう、あのランニングコストとかイニシャルコストが低い方がいいよねっていう考え方のもと、あの SSD をやめてって言っても SSD は手元に戻るっていうか残るから、それはどうしようっていうのは置いといて、あの Wi-Fi のルーターに USB 接続の外付けハードディスクを接続して、 6TB のやつを接続して、それをネットワークドライブにする機能を使って、ネットワーク家の中の宅内の LAN の中に公開して、でその中に Mac のタイムマシンのストレージを
作るというのをやったわけですね。はい、マックが帰ってくる前にそれを仕込んどいたと。なので昨日それを、まあ、早速ですね SSD から7月末の状態に書き戻して直後にその状態を改めて LAN の中にあるネットワークドライブのタイムマシンに書くみたいなやつを始めたんですけど、まあ時間かかる30メガバイト秒とかなんですよね。30メガバイト秒とかで書いていくので、まあ時間がかかるんですよね。で、SSD の時はじゃあどうだったのかっていうと、それこそ1500メガバイト秒とかですよ。で、ちょっとストールしたとしても900メガバイト秒とか、30倍ぐらい早いですよね。で、多分ですけど今の調子だと30時間ぐらいかかる。まあだからちょうど1時間で読んだり書いたりフルでできるやつに対して30倍遅いやつに書いてるから、まあ30時間かかるのはまあまあかかるよねっていう感じなんですけど、だから今もずっと書き続けてる。まあ遅くて嫌だなって思うんですけど、これも最初のでかい書き込みだけがこんなに時間かかるわけですよね。で、毎日の活動でやってる差分みたいなやつが生まれたら、差分だけをアップする分にはそんなに時間かかんないはず。1日に差分が発生したとしても、まあ、せいぜい100ギガとかですよね。100ギガバイトってことは10万メガバイト、10万メガバイト割る30メガバイトは3000秒ぐらいですか。3000秒は50分ぐらいですかね。100ギガバイト差分があったとしても50分ぐらいあればかけちゃうので、まあ毎日のバックアップとしてはそのぐらいかかってもいいかなっていう、まあ、問題はその限界まで Wi-Fi の帯域を使って他の人が迷惑しないかどうかなんですけど、どうかな。ハードディスクの性能で立足してるような気はするんだよな。だから Wi-Fi の帯域としてはまだ余裕があるような気がするちょっと測ってないので分かんないんですけど、で、なんかタイムマシンバックアップを書いてる最中にあのルーターの管理画面に行ってそのメトリクスを見るんですけど、 CPU は全然なんか 15% とか 20% とかなんですけど、メモリ使用量が 98% とかなってて、どうなんだろう、キャッシュなのかな。一回ネットワークで受けてメモリ上にキャッシュしてそれをディスクに書き込んでんのかな。 1GB しかメモリないからルーターに、いや分かんない、ルーターに 1GB もメモリあんのやばくねとは思うんですけど、ただねファイルサーバーとして見た時には貧弱ですよね。そうなんですよね、 Wi-Fi ルーターとして見ればメモリ 1GB はまあまあ潤沢ではって思うんですけど、だから普段使用率そんなでもないですよね。ただ急にファイルサーバーとしての役割を担い始めたから急に相対的に貧弱になったっていうか、はあ困ったねあーうん、そうですよね。まあどうしたらいいんだろうマジで。ちょっと前に買ったRyzen 7かなんかのミニ PC をなんかサーバーに仕立てたやつがあって、それメモリ32ギガなんですよね。だそれにディスあの外付けハードディスクを挿してそれをサーバーとして公開すればよいでは今急にピンときたけど、そうすればルーターに、ルーターはただ単にサーバーへパスするだけだからそのデータをキャッシュする必要もないし、それじゃないどっちかって言ったら。でも今ルーターの機能でタイムマシンを組んだわけですけど、それをサーバーに振り替えた時にまたゼロから書き直しの可能性が微粒子レベルで存在する。でもその場合はサーバーと Mac をなんかで直結して、直結した線を使って書けば早かったりする。でも結局今問題になってるのはハードディスクで立足かもしれないっていう話だからあんま変わんないか、経路が速くても。
なんかいろいろやれる余地があると迷っちゃいますね。なんかもう今やってることがこれしか選択肢ないってなれば、まあこれしかないしこうするしかないよねで済むんですけど、他にもオプションがあると、ちょっとやってみないと分かんないなとかなっちゃうから、いろいろ試さなきゃいけなくなって面倒というのはありますね、オプションがあると。はい、みたいなことを思いました。そうで、次の話なんですけど、ちょっと前に末っ子が使ってるジャンクパソコンをゲーミング PC に仕立てたやつが壊れて、でしょうがない、なんか壊れてパロワールドできないらしくて困ってたから、まあいい機会だし直すかって言って、グラフィックボード以外の部品を全部交換して新しくしたっていうのあったと思うんですけど、その時に Windows 11を改めて入れ直して、でわしが持ってる3つのライセンスのうち1つ、もともとジャンク PC で使ってたやつをピックして当てがうみたいな処理をマイクロソフトアカウントにログインした状態だったらできるから便利だよねみたいな話をしてたと思うんですけど、それの一環でわしが持ってる3つのライセンスのうち1つ目はメインの PC で、2つ目はそのジャンク PC っていうかセカンドゲーミング PC で、3つ目は浮いてたんですよね。今までパラレルズデスクトップっていう仮想化ソフトウェアを Mac に入れて、そこに Windows を入れて使ってたんですけど、インテル Mac からそのアップルシリコンの Mac に変えた時に、その Windows が結局インテル CPU 上でしか動かないから、あのパラレルズで動かないよねみたいな、動くのかもしれないけど、なんかその何ですか、アーキテクチャの違いを吸収するためのレイヤーをかまさなきゃいけないとかなのかな、ちょっとよく分かってないんですけど、多分ネイティブで動かないから厳しいみたいな話があって、じゃあ一回やめるか、特に Windows 使ってないしと思って放っといたんですね。でも Windows のライセンスはずっとあるわけじゃないですか。で、まあ、パラレルズの毎年払う5000円ぐらいのライセンスフィーっていうかサブスクモデルになったので、サブスクフィーは一回止めてそのままにしといたんですけど、最近なんか Windows 11の ARM アーキテクチャ対応版みたいなやつが結構出来がいいと聞いて、なんか割と遜色なく使えるらしいよっていうのを聞いたんで、じゃあもしかして仮想マシンでもいけるかなと思って見てみたら、どうやらいけるっぽいと。なのでパラレルズは5000円とか払わなきゃいけないですよね、毎年なんですけど、 VMware Fusion っていうやつを使うと、なんか最近ユーザーライセンスみたいな、なんだろう、なんかホビーユースみたいな、ユーザーなっていうんですかね、その辺の人が適当に使う分にはただでいいよ版みたいな。そう、もちろん制約とかはあるんですけど、まあ、はちゃめちゃにメモリを増やせないとか、確かコア数の制限があるとか、なんかそういうのはあると思うんですけど、なんか適当に使う分にはタダでいいよみたいなやつが出てて、これだと思って昨日ちょっとインストールして Windows 11 ARM のセットアップをしてみました。まあ、本当はそんなことやってる場合じゃないんですけど、なんかちょっと気になったんでやってみました。で、結論としては、まあ、動きますね、ちゃんと動きます。で、 Steam とかインストールしてみて、ゲームファイナルファンタジー6かなんかをインストールして動かしてみましたけど、全然何の遜色もなく動く、うん、ただ4コア 16GB とか割り当ててるだけなんですけど、結構常に CPU が動きまくって、割と本体がプオーって熱くなってファンが回り続けるみたいな感じだから、長時間使うのは厳しいかな。あの前パルワールドを MacBook Pro でやりたいっていう話になった時に、あのクロスオーバーっていう、なんか Windows のバイナリを Linux とか Mac で動かすためのソフトウェアを使って、まあそれも仮想化の一種だと思うんですけど、動かしたことがあって、その時も結構負荷が高かったんで、まあただ結局ゲームとかそういうものを動かす場合、負荷が高くならないことなんかありえないんだよねっていう話なんだと思うんですよね。おそらく普段 Mac でゲームを動かさないから熱くなってないだけで、
別に Mac ネイティブで動く、例えば何ですか、 Apple アーケードみたいなやつあるじゃないですか。 Apple が出してるゲームのサブスク、ああいうやつでダウンロードしてきたゲームを動かしたとしても、ゲームを動かしてる以上は熱くなるんだろうなという気もするんで、別に仮想化した Windows の問題じゃない可能性は割と高い気がするな。はい、みたいなこと思いましたと。やべえ、結構雨降ってきたやばいな、ちょっと次の話と次の話をしたら終わるか結局全部話するんかい。あの Google の Google クラウドの資格試験の勉強ですけど、昨日は24時間分ある講座を4時間ぐらいかけてやってましたね。だから6倍速ぐらいですか、6倍速、ちょっと落ちてきた速度がやばい。なんかあのデータプロックとかデータフローとかクラウドコンポーザーとかデータフュージョンとか、いわゆるデータを右から左に持ってくる時の便利なツールみたいなやつをひとまとめで速習しますみたいなやつなんですけど、それがなんかラボっていう機能で実際にその環境を立ち上げて動かしてみましょうみたいな感じなんですけど、まずその環境を立ち上げる時のプロビジョニングが遅いっていう問題があって、あのこのクリエイトボタンを押したらインスタンスが立ち上がるのでしばらく待ちましょうって言って15分ぐらい待たされたりとかで、なんかこのコードをコピペしてジョブを登録して動かしてみましょうって言って動かすんですけど、まあちなみにそのジョブは25分かかりますみたいな、ジョブが完走するのを見守りましょうみたいな仕事じゃないんだからっていう、なんかもうちょっとなんか3分クッキングじゃないですけど、まあでもな、ジョブが重いジョブがグオーって走ってなんかハラハラしながら完走するのを見守るみたいなのも未経験の人にとってはいい経験で、まあいいラボなのかもしれませんけど、わしにとってはなんか普段やってる仕事じゃんこれみたいな話になっちゃって、なかなか辛い時間でしたね。だ待ってる時間が結構あったのが辛かった。しかもそのラボはその一つのアカウントにつき同時に1個しか立ち上げられないから、こっちのラボの処理を待ってる間もう1個のラボの方をやるぜとかできないんで、それは結構きつかったっすね。まあちょっと今後もそういう感じなんだとしたら取り組み方考えないとやばいねっていう話でしたと。時計鳴ったっけ、時計鳴ってんねもうとっくにで最後の話なんですけど、わしが普段やんちゃクラブの編集に使ってるファイナルカットプロっていう、あのアップルの出してる映像編集ソフトがあるんですけど、これが年明けぐらいに出たバージョン、最新バージョン使ってたんですけど、これがずっとバグってて、あの普段わしが運動コーナーやってる時に、あのスクワットと腕立ての部分は音が何も情報量ないからワイプにしてプランクとあの重ねてお送りしてるんですよね。で、あのワイプの編集をするときにこうやって縮めて移動するっていう編集が必要なんですけど、その操作がおぼつかなくて困ってたんですよね。ずっとなんかドラッグしてもその場で反映されなくて、他のところをクリックすると今やったドラッグの操作が急にポンって反映されるみたいな。でそのバグがどうやら今月出たアップデート 10.8.1 っていうあのパッチバージョン1が出たことによって治りましたね。すごい助かるようやく治ったかって言って、でその 10.8.1 のリリースノートを見たんですけど、バグフィックスって書いてあって、あの3本指ドラッグをした時に反映されないバグを修正って書いてあって、で Mac の3本指ドラッグってデフォルトだとオフなんですよね。あのマジックトラックパッドでなんかドラッグの操作するときってマジックトラックパッドを強めに押し込むと、いわゆるマウスでいうところの、クリック長押しの状態になるという感じですか。で押し込んでない状態だと何もそのドラッグしてない状態、ただ単にマウスを動かしてるだけの状態に等しくなるという感じの、トラックパッドの押す力による制御っていうのがデフォなわけですよね。それでやってたら動いたっぽいね、どうやらねでわしはその強く押す操作がなんか手に力が入って嫌なので、3本指で動かすとその
ポインタがある部分を起点にドラッグ操作になるっていう、なんかアクセシビリティ設定のところにある特殊な設定をオンにしてるんですよね。でわしもここ10年ぐらいその設定をめちゃくちゃ便利に使ってるんですけど、それがダメだったっぽいですねだからでもそれどこにも書いてないから、直った後リリースノートで言われて初めて分かったからな。もしかしたらアップルに問い合わせをしてさえいれば、なんか実は3本指ドラッグの問題でして、押し込むドラッグをしていただければ大丈夫なんですっていうのが返ってきたかもしれなくて、やっぱ問い合わせってすべきだったなってすごい後悔しましたね。はい、不覚でしたあと問い合わせしなかったら今回の 10.8.1 に今回のバグフィックス入んなかったかもしれないしね。だからちゃんとフィードバックすることは大事なんだよなっていうのをあらかじめ実感しましたね。フィードバックはちゃんとしないとダメっていう。はあ、やれやれ、こんな感じかな。ちょっとカメラもびしょびしょになってきちゃったから終わるか。じゃあバイバイピッ。